例えばこんな世界を思い浮かべてみてください。夜中に国道をドライブしている自分を、車の中は密室、そして自分一人がそこにいる。ドライブの最中に起こる怖い話といえば、乗せた人をふと見ると消えていたり、その逆で誰かが乗っていたりというのをよく聞きますよね。でもその時乗せた人は消えも隠れもしなかったんです。ある場所へどうしても行きたかったんですね。その人はどうしても。これはそんな一人の女性を乗せてしまったことから起こったちょっと悲しいお話なんです。国道の246号線であるんですね、まあ、通称ルート246ってますが、まあ、東京の街中走ってるんですけど、そこを若い学生2人がパーッと車飛ばしてた。で、彼らはっていうと、まあ、の横浜に近いところにその車を運転してる彼 そのアパートがあるんで、今日は2人そこで泊まろうやってんでね、男同士パーッとしてた。どうせだろう、お前とか行ったらだろう、食うもんないんだろう、ねえな、じゃあどっかで買い物しようやってことになって、あーあるあるある、じゃああそこにしようやってんで、車を止めて道路突きてってそのコンビニに入ったわけですよ。そこであれこれ買い物して出てきたんですね。あれと思ってひょいっと見ると、穴を見てみると近くに電話ボックスがあるんですがね、そのうっすらした明かりの中に今しがた電話をかけ終わったばかりの女の子が立ってるんですね。でぽーっと外を見てる。あれ、こんな時間にどうしたんだろうな、車はないし誰かと待ち合わせしてるにしちゃ変な場所だし、なんだろうと気になったもんだからそば行ってみた。結構可愛い子なんですね。で、だまー外を見てるから片方がどうしたんですかって聞いたんですね。どうしたの。はい、お友達と待ち合わせしたんですけど連絡が取れないんです。で、ここで待ってるんですけど、どうやってしたらいいか分かんないんだけど帰れなくなっちゃって。うちどこって聞いたら、横浜の方だって言うんですね。お、なんで、じゃあうちの方だよ。本当は彼のうちは横浜より手前なんですが、まあ若い女の子ですから乗っけてってやろうとこう思ったわけですわね。ありがとうございますって乗ってきた。で、若者3人ダーッと走ってみた。話してみると、なんとこの女の子はその若者2人と同じ大学の新入生なんですよね。なんだそうか、学校同じかなんて話はだんだん盛り上がって、で、ああでもないこうでもない、じゃあ今度はまたみんなでもって一緒遊び行こうやなんて話になった。じゃあお願いします。で、ゲラゲラ笑いながらダーッと走って、そう、ああここです、すいません、ありがとうございました、あここでいいの、で車止めた。そうニコニコ笑って女の子が降りてった。暗闇の中トッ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 と歩いてくんで、こうやって見送ってると、その路地の奥の方に古いアパートがあって、階段をカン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 って上がるなら、こっちをチラッと見た。で、ドアの前に立ったんで、ああそこなんだなと思いながら手振って、そのまま車を U ターンさせて家へ戻ろうとしたんですね。その時に、あ、いけない、さっきのコンビニでもって俺手帳置いてきちゃったよ、お金払う時に忘れて落ちちゃったなら、カウンターかなんかに取りてくれよって、じゃあいやいやってんで、ガーッと元来た道戻ってったんですね。それでコンビニのところで車止めて、すいません、実は声かけでもって先ほど買い物したんですけど、手帳を落としたと思うんですが、ありませんですかねって言うと、これですかって持ってきたんです。あったあった、よかった、すいません。で、手帳受け取った。あ、よかった、あったってんで、出てきた二人が。さあ、車乗ろうかなと思って、ひょいっと。見ると、はなくさっきのその電話ボックスの方に目をやると、今しがた電話かけたばっかりの女の子がいる。で、外をぼーっと見てる。あれ、またおい女の子いるぜ。あの電話ボックスはよく女の子来るんだなぁ。おい。あの子、お前今のあの子に似てないか。何が。ほら、何言ってんだお前、だって今送ってきたばっかりの女の子が俺たちが早く来れるわけないじゃないか。でも似てるよな。うん、言われてみりゃそっくりなんですよね。そんなバカなことはないと。今しがたその女の子は送ったばかりで自分たちそれで戻ってきてますからね、自分らより先に来てるわけがないんですよね。でも似てるんですよ。近くまで行って見てもいいんだけど、なんか気になったんですよね。よせよ、じゃあ反対側の通りから見てみようか。反対側へ渡ってこうじーっと見てみた。おい、あの子だよ。おい、嘘だ、いやあの子だよ、本当だ。人間がそんな早くに移動できるわけがない。でも紛れもなく電話ボックスにはその子だ。よせ、お前そんなことねえぞ、絶対気持ち悪いな。で、何か、お前あれ幽霊なんか、なことはないよ、ちゃんと名前も聞いたし学校で行け調べりゃわかるから、ということで二人は後日学校行ってですね、訪ねてきたんですね。
で、すいません、これこれこういう新入生の女の子いませんかと、係の女の人が、はい、調べてくれた。あ、おりますよ。あ、やっぱりいたんだ。あ、そうか。あ、ただこの方、入学されて2ヶ月後に交通事故で亡くなってます。え？じゃあ、あの子、いや、もしかするとあれだぞ。俺たちに嘘の名前と住所教えたのかもしれないよ。だからあの子は生きてるに違いないよ。そうかな、だってお前そっくりだったぜ。不思議な気持ちになりながら出てきた二人、どうせ俺たちもあのうち送ってったんだから昼間でも場所分かるだろう。分かるよな、行ってみるかというんで二人車で行ってみたの。でーってこの辺だったよな。あ、こだ。ギャッと、ああ、路地あるだろ、あのアパートだよ。で二人で行ってみた。カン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 、外からの階段上がって2階、で彼女が立ってたそのドアの前まで行ってみた。人が住んでる気配がない。おかしいな、誰かいないようだけど、俺聞いてみようか。うろうろしてると隣のドアが開いて住人が顔を出したんですね。はい、いや、すいません、あの、実はここへ訪ねてきたんですけど。あら、そちら留守ですよ。あ、何時頃戻られますでしょうか。うん、うん、今誰もいないの、これ引っ越ししちゃったから。え、いつですか。いや、もう結構前に引っ越しましたよ。お名前は、これこれこういう人です。お名前違うぜ。何さんって言うんじゃありませんか。うん、うん、そうじゃありませんよ。こういう感じの、こういう、いいえ、こういう感じの顔が丸くて。全然違うじゃないか。おかしいな。すいません。ちょっと立ち入ったこと聞いて申し訳ないんですけど、こちらにいた方、その女子大生の方ですか。なんで引っ越したんですか。2ヶ月ぐらい前から夜になるといたずら電話がかかってくるそうなんですよ。出ると全然何の声もしないんですが、そのまま切れてしまうらしいんですよね。それが毎晩のように電話がかかってくるってんで気持ち悪くて引っ越しちゃったんです。その時ふっと思えた。おい、夜中の電話、そういえば彼女電話ボックスでもって誰かに電話してたよな。そうか、いたずら電話の主ってのは彼女だったんだ。待っていた友人っていうのは実は越したこの子だったんだよ。そうか、彼女はあそこで叱られて死んで、でいつも彼女のとこに電話してたんだな。そうなんですよね、いたずら電話で失敗した友達っていうのは、そのいたずら電話の主が実は自分と待ち合わせした死んだ女の子だったんだ。